ちょっとこの動画をね、出すかどうかすげえ迷ったんですけど、一応出してみます。いつもありがとうございます。おそぼんば、徳島のパンプキンです。本日もドッカンバトルやっていくんですけども、まあ、ドッカンバトル9周年から始められた初心者様向けと、なっております。はい。で、この8周年孫悟空を使って、とあるステージに行くと大量流石が手に入ると、いうことで、もう古参ユーザーさんはね、ああ、もうあそこでしょって、まあ、なってるかと思うんですけども、はい。まあ、初心者さんに刺さってくれたらいいかな、この動画。うん。で、このね、8周年孫悟空、どこで手に入るんかと言いますと、秘宝所の、この9周年コインで交換することができます。この5体ね、5体交換することができます。この5体70、9周年コイン75枚いるんですけども、まあ、5体交換していただき、で、この必殺技上げをですね、必殺技上げを、このドラゴンストーリーの、この、まあ、チュートリアル5個、どれだったんかな？これか？これだったんかな？サイヤ人編だったんかな？これね、ここで手に入ります。このステージ6の孫悟空で技上げしてほしいんですよ。技上げレベル10にして、で、虹にしていただきたいんです。で、この8周年孫悟空の特徴が、リーダースキル、木の玉一つ取得前にアタック度ディフェンス 18%。まあ、木玉一つにつき 18% なんで、取れば取るほどアタック度ディフェンスが伸びていくと。で、さらに、必殺技で、一旦仲間アタック 18% の回心率が 8% 上がります。はい。で、パッシブなんですけど、自身のアタックとディフェンス 88% ベースで、登場から8体のうち属性機能うちランダムで一緒に二次木玉に変化させ、取得木玉一つにつきさらにアタックとディフェンス 18%、で取得二次木玉一個につき回心発動確率 8% で、必殺技発動時さらにアタックとディフェンス 88% ということなので、非常に優秀でございます。で、この8周年孫悟空を虹にして、じゃあ、どこで大量流石手に入ることができるのかと言いますと、ここです。ドッカンと叩けパンチマシンの、あのね、ステージ6行っていただきたいんですよ。ステージ6。はい。で、この悟空単体でもいいです。悟空単体で、で、選ぶフレンドさんのリーダーなんですけど、これ初心者さんってフレンドさん出るんかな？わかんないんだけどね。長兄、地属性の、このね、あ、スペシャル出るか生きるんか。地属性のビルス、地属性がチキ玉一つ取得前にアタック 33% アップ。これをフレンドで借りていただきたいんですよ。で、選ぶサポートアイテムなんですけど、これね、モナカの着ぐるみ。これババショップとかで売ってるんで、ぜひ、ここね、交換ポイントで、たまに売ってたり、このゼニーランでも買えるのかな？あ、ゼニーランでもありますね。ゼニーランでもありますんで、持ってない方はぜひ、買っていただき、ちょっとごめんなさいね。うん。で、モナカを持って、行ってほしいんですね。で、このモナカの、効果っていうのが、地属性に変えてくれるんですよ、ランダムで、木玉をね。で、その、取った地木玉、一つにつきアタック5%アップなんで、この地属性の、このモナカも必須ですね。モナカ必須でございます。で、これアナウンサーね。これもゼニーランで売ってます。展開直録アナウンサー、地。これが、一旦地属性のアタック30%アップ。これも持っていきます。はい。で、続きまして、これ、プーアル。変化の術で、大属性の木の玉を紫に変える。まあ、地属性に変えると。なんでここ、代々と地、紫になったのかわからないんだけど。で、その反対の、この大属性のプーアルも守っていくという感じで。サポートメモリーは、初心者さん、まあ、持ってないかと思うんで、まあ、なしでも大丈夫です。まあ、これで行ってみましょう。で、おそらく、初心者様は、挑戦権2回しかないんですよね。これは戦闘力ボーナスで私3回行けることが、まあ、できてるんですけども、まあまあまあいいでしょう。まあまあいいでしょう。はい。まあ、いいってことにしときましょう。で、
これが2ターンしか行動できないんですよ。で、必ず地属性の苦手属性であるこの技にカーソルを合わせていただき、で、極力、孫悟空がね、アタッカーの孫悟空が2拍目、2ターン目に来るんであれば、地属性は、極力、置いとくという感じで、よろしくどうぞです。はい。敵の攻撃が来ないんでね。うん。敵の攻撃来ません。はい。で、ここで来ました。悟空ですね。はい。で、二次元に変化しました。で、ここで、アナウンサーを使います。で、力属性を待機玉に変えます。まあ、一個しかなかったんだけど。で、今度、待機玉を、チギ玉に変えます。うん。ほんで、このモナカがランダムなんで、変わるときと変わらないときがあるんですよ。はい、あと二次キ玉変わってくれたらいいんですけどね。あ、ありがとうございます。そこキ玉が取れてないか。はあはあ、で、まあ、18個。もし、全然変わらなかったら、一回ね、タスク切るんですよ。タスク切ったら、前のターンに戻りますんで、一回タスク切ってみましょうか。一回タスク切りましょうか。タスク切ったら、タスク切って、またホーム画面に戻りますと、この中断データがありますってな出てきますんで、再開を OK にしていただき、で、先ほど、行動前の、ターンに、戻りますんで、また一緒のように、アナウンサーを使って、で、先の要領で、やっていくと。で、モナカ変わってくれたらいいねっていう話です。はい。モナカも全部変わるまで、もう、このタスクキルをずっとやっていくと。これ一緒のようになるときもあるんですよ。これはまたね、切っていただき、23個、この23個、木玉全部地属性に変わるまで、まあ、タスク切るのをおすすめします。まあ、一応これで打ってみましょうか。18個。はい、18個で、で、アタック値が147万、ということですね。これで行ってみましょうか。よろしくどうぞ。これでなんぼダメージ値出るか。1399万。はい、2852万ですね。で、2852万のダメージ値で、流石何個いただけるか、ちょっと見てみましょうか。本来、会心とか出ますと、3000万とか3500万とか。下手したらね、4000万とか出るかな。わかんないんだけどね。で、ミッションで、先ほど2500万でしたね。で、ステージ6。ステージ6の流石。流石のミッションなんが、どこだ、これか。まあ、9000万、9000万では、2000万、ここですね。2000万。3個もらえます。3個と、下の方にまたあるんです。3個、もう5個、7個、9個、11個、13個、15個、17個、で20個、で22個、24個ですね。24個、2500万で流石24個、手に入ることができますんで、ぜひね、ドッカーバトル9周年から始められた初心者さん、8周年悟空を9周年コインで交換していただき、で、先ほどの要領で、パンチマシーン、行ってですね、流石を手に入れていただきたいかなと、思ってます。で、キャラが揃い次第、こういうミッションをね、やっていったらいいんじゃないかななんて思ってます。現段階で、はもうみんな初心者さんはそんなにキャラ持ってないかと思いますんで、先ほどのやり方でやってみては、どうでしょうかというところで、最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。